しっかり回す、そのためにはまず左肩から始動して左肩を動かして回すということです。ですからほとんどの人が手で上げてしまうため左肩が回らない状態で、トップまで向かってしまう。そして回したいからこのように大きなトップになってしまいます。ですから本来なら、私ならもう肩だけ少し回してもう7割ぐらいのイメージ、自分の苦しい、この苦しくなる手前のポジション、まあ、そうすると大体この鎖骨があったあたりに左肩が入ってくる状態、状態ぐらいで切り返せると、うまくボールに力を伝えられると思います。逆にねじりいっぱいまで回してしまうとどうしてももう行って帰ってこいのスイングになってしまうので、アウトサイドから体が開きやすくなってしまいますので、そのためにも自分の余裕があると